まさか清少の人たちを部屋にあげることになるなんて。何があるかわからないわね。ちょっと待ちなさい、一恵。いいからいいから。よくないわよ。ストップ、止まりなさい。まあまあ、そう言わずに。まあ、手伝ってほしいことがあるって言うからついてきたけど、まさかこの道って。どうしたの、ふみ。散歩だと思ってたら病院に行く道だって気づいた犬みたいな顔して。誰が犬よ。じゃなくて、この道ってもしかして。サプライズ失敗か。保育園に向かってるのね。大正解。だから小さい子って大好きなんだ。小さい子ね。そういえば、ちょっと前にしてた本屋のバイトで読み聞かせしに行ったわね、保育園まで。ああ、前にもちょっとだけ聞いたことあったよね。どうだった？ふみ、怖がられなかった？あんたと違っていい子ばっかりだったからね。とっても喜んでくれたわ。ふみ、演技力あるもんね。小さい子たちのキラキラした目、想像できちゃうな。急に褒めたって何も出ないわよ。え、そんなつもりないない。でも優しいふみのことだから、これからその保育園に連れてってくれるんだよね。あのね、読み聞かせは依頼されてやったのよ。突然行っても無理に決まってるじゃない。というわけで、ちゃんと保育園にアポ取ってきました。確かに突然行っても無理とは言ったけど、今日って。どうして前もって相談しないのよ。ごめん、読み聞かせのことを話してくれた時、クミがすごく楽しそうだったからサプライズしたくって。仕方ないわね。読み聞かせする本見せて。今からでも演技の方向を決めなきゃ。それなんだけど、今回はアドリブありの朗読劇っていうのはどうかな。朗読劇って、二人の天使が人間界に降りてくるって話なんだけど。じゃーん、衣装も用意しちゃいました。え、これホワイトデーの時に使った天使的な衣装じゃない。天使的なとは失礼な。正真正銘天使だよ。ホワイトデーのフミ、すっごく可愛かったから、アンコールアンコール。はあ、この熱意じゃ保育園の先生もオーケー出すはずだわ。仕方ない、やるからには全力よ。イエッソー。それじゃまるで私が鬼軍曹みたいじゃない。じゃあ女の人の呼び方にしようか。確かイエスママだったかな。フミママ、ママって。それならイエッサーの方がマシな気がするわ。イエッサー。一恵から合鍵が欲しいって言われたけど、あの子の魂胆は見え見えよね。もちろん断ったわよ。いたずらされるって分かってて渡すわけないじゃない。え、いたずらされなかったら合鍵を渡していたのかって。そんなことわからないけど、考えるだけ無駄じゃないかしら。だっていたずらするから一恵じゃない。白昼堂々はさすがに恥ずかしいわ。よっ、日の光を直接浴びて輝きを放つ女。あんたはもっと恥ずかしがりなさいよ。え、
覚えててくれたんだ。わあ、ちょ、嬉しいけど、そんな一気に来られたらふみちゃんちょっと苦しいかな。ふみちゃん、あんたまで何してんの。うわ、みんなそんなに押さないで。あ、あ、みんな急にどうし、あ、私の天使の羽が取れちゃった。大丈夫だよ、ちゃんとくっつくから。どうしよう、ふみ。今のは神様からのメッセージよ。え？だってあなたはいつもいたずらばっかり。もう羽は没収ってこと。これもしかして即興劇？さすがふみ、いい雰囲気に立て直せそうだね。だっていたずらって楽しいんだもん。羽なんかなくっても心はいつもウッキウキ。さあ今日は何をしようかな。この待ちなさい。ぴょんぴょん、羽がなくったってふみには捕まらないようだ。このままじゃ逃げられちゃう。いたずら天使を捕まえるため、私にみんなの元気を分けて。元気フルパワー、待ちなさーい。いやー、こりゃ大変だ。はあ、一時はどうなることかと思ったけど、なんとかなってよかったわ。すごかったよね、ふみ。羽が折れちゃった時、すぐにみんなを巻き込む即興劇を始めるんだもん。それしか思いつかなかっただけよ。一円も協力してくれてありがとね。うんうん、お礼を言うのは私の方。それにラストの展開もあんな風にしてくれてすっごく嬉しかったよ。え、何か特別なことしたっけ。ほらほら、最後にふみの羽を片っぽもらえたから、みんなに天使としてもう一度受け入れてもらえたところ。ああ、あそこね。だってああしないと物語の幕が下ろせないじゃない。それより寮に戻ったらちゃんと衣装直すのよ。羽を分け合ったままでもいいのにな。